11歳です。きっかけはフラダンスを習ってたので、それの影響で始めました。はい、一言じゃないんですけど、情熱的なオペアと感情を表現することができるアパリマの2つがあること、あとなんだったっけ、音楽と、あと自然を感じることができるコスチュームアパリマです。理由は気持ちが込めやすい、楽しく踊ることはい、今までは自分で作ってたんですけど、信頼できる人ができたので、今年は一緒にデザインを一緒に考えながら作ってもらいました。まあまあ得意ですダンスはもちろんなんですけど、自然もたくさん感じてもらいたいです。ノホライと、あとラップも好きです私は意外とドジなところがあります。はい